スイング中に左の肘が抜けてしまう人に効くドリルです。俗に言うチキンウィングです。これに効果的なドリルがスピリットハンド、手を離して振るドリルです。こうすることによって左手が体の近くを通ってヘッドが走りやすくなります。走りやすくなると肘が抜けにくくなります。これを体感できるドリルです。打っています。左の肘を抜かずにヘッドを前に出す。これであなたもグッド。